譜面台7秒で組み立ててみた。はい、皆さん今日も奏でてますか？管楽器のでかい音楽をやっている TP カロンです。本日は私初めての案件動画となっております。おかげさまで生きておりますということで、今回は海外のクラフトギークという会社様からこちらの譜面台をいただきました。見た目もね、しっかりしていて高級感のある作りになってます。で、まず結論を先に言っちゃうと、この譜面台とってもいい製品なので僕普段使いします。なので、15% オフになるね、クーポンコード、ローマ字で TP カロンも出しちゃいます。もう動画の途中でもね、もう購入しちゃってください。はい、じゃあ商品の概要を見ていくね。まず本体と、あといろいろ届きました。こちらの、譜面台のケースと、あとライトと、スマホホルダーもね、つけてもらいました。この辺のオプション機材はまた後で見ていきます。はい、まず本体、コンパクトで光沢のあって、しっかりしたデザインですが、色黒とシルバーあって、僕シルバー選んだよ。この状態で長さが43センチで、重さが 1.16 キロで、まずね、第一印象、ネジが少ねえわ。まず足なんだけど、足開くときはここ一番下にある底辺をくるって回すと、ロックが解除されて開く形になります。なんか折りたたみ傘みたいに似てるかな。こうやって、で、閉じるときはこれをまたペッてやるだけで、これでも簡単に、足のロックが解除できやす。で、足開いた時の最大の長さがだいたい50センチくらいだったかな、こことここの間で。足先にね、滑り止めとかもついてるね。で、この本体のロットの部分がちょっと不思議なんだけど、これ、まあ、力を加えると、まあ、自然にスーって伸びていって、もう止めた段階で勝手に、ロットも止まる感じになってるね。で、重さの耐久が 2kg らしいんだけど、まあ、2kg 以上の力を加えると自然と伸び縮みするし、力を手を離した段階でここで固定されるっていうことだね。ネジとか回さずに固定できるのは、まあ楽器とかいろいろ持ちながらだと非常に、使いやすいのかなと思います。で、ロットを一番下げると、地面からここまでの高さがだいたい40センチくらいかな。で、一番高くした時はホームページには168センチって書いてたんだけど、だいたい自分の身長が173センチで、まあ目線がちょうど、譜面台の中央に行くくらいかな。で、次、譜面置くところね。ここだけは、まあ、ネジで、角度を調節するようになってて。で、開き方もちょっと面白いかな。まず、下半分、こうやって開いて、上半分も同じように、こうやって開いて、で、真ん中が、こう、回転するようになってて、こう。これで3本、支えがある感じだね。で、一番上は、こうやって高さ調節できて、で、真ん中は横の調節だね。ここを伸ばすこともできると。で、開いた時は横がだいたい45センチくらいあって、縦がだいたい35センチくらいかな。で、譜面を乗せるここのスペースがだいたい 3.5 センチ。で、真ん中の棒に、紙を挟める。クリップがついてる。じゃあ実際に譜面を乗せていくよ。まず A4 の紙1枚。まあ、これは、まあ、クリップ使おうか。クリップで挟んで、うん。しっかり挟まってるね。で、まあ、高さもちょっと調節しよっか。これで下ろしてと。うん。で、タブレット派の人も重さの耐久が 2kg だから、乗せても全然、うん、問題なさそうだね。こういう分厚いバンドスコアとかはどうだろうか。まあ、クリップうまく挟めればいいんだけど、こうクリップで挟んで、ああ、でも結構厚みのある本でも、クリップの力が結構しっかりしてるから、結構分厚い本でもいけそうだね。で、次は楽器を触っていこう。わしは結構いろんな楽器をいろんなシーンで使うことが多いんだけど、まあ、例えばギターを触って弾くとき、譜面の高さは低い方がいいから、今限界まで下げるだけ下げちゃって、で、これで弾けるよね。あとは立って演奏するときも高さは大丈夫だし。あとトランペットなんかは正面に楽器が突き出てるわけなんだけど、こうやってね、横目に見るスタイルでも問題なく見えるね。
こうやって座ってね録音するような時ももちろん大丈夫だし。じゃあ次はオプションの機材について見ていくよ。まずはライトだね。まあ、タイプ C の充電か、多分単三電池で動くんだけど、かなり軽いから、充電式で使った方が使いやすいかな。で、譜面台のトップにネジ入れる穴が開いてあって、で、ここに、はめ込んでいく感じだね。まあ、ここ合わせて、で、これを回せば止まる感じだ。で、この2つのバーがライトになってて、ここにスイッチ2段階あるのかな。でちょっとバッテリーがなかったんで差しながら使うけど、1がこれで2がこれか。で次はスマホホルダーね。これ結構期待してるんだけど、まあ、スマホはもちろん、まあ、入るし、この辺のねちっちゃいボタンを押しながら、幅を自由に調節できて、最大まで開くとさすがにちょっとね、11インチの iPad はギリギリ入んなかったんだけど、10インチくらいかな。ちょっとだけ、一回り小さいタブレットだと、ギリギリ入るわ。まあ、iPad mini とかだったら入るだろうね。で、スマホホルダーは譜面台のここにまたネジで取り付けられるわけなんだけど、まあ、例えばさ、歌のメロディー取るときとかに、まあ、音符とかは楽に起こしてあるとして、ちょっと歌詞も見たいなみたいな時とかさ、楽譜以外の情報とかちょっとしたメモとかを、まあ、ちょっとな見たいなって時にこうやってねスマホでちょっと歌詞を表示したりとかね、まあ、あとはこっちは楽譜でこっちはコード表とか、まあ、そういうねサブディスプレイとしてあるとすごい便利かなと、何かと、便利かなと思いやす。まあ、あとはさ、ライブとかでさ、アーティストが手元で自分の映像を映して、それを SNS にアップするとかあるじゃん。あれもね、これがあるとすごいやりやすいよね。これライブ中にスマホのカメラを起動して、これで自分の画角をここで撮っておいて、で、これをね、SNS にアップしたりとか。まあ、練習の記録とかもいいよね。あとはね、僕こういうスマホをね、使う楽器を持ってるんだけど、これそもそも演奏にスマホ使うよって人もかなり便利だと思う。で、最後はこのケースだね。まあ、中もしっかりとした、クッションが、敷いてあって、で、スマホホルダーとかライトの仕切りと、あとこれも結構しっかりした材質の肩からかける紐もついてます。で次に、まあ、気になった点、まあ、2個だけあるんですけど、まず注意するところがですね、このまあ本体のこの高さ調節するロッドなんですけど、まあ、機能性が高いゆえに、ネジとかがついてないので、この状態で、ここをね回転することができないので、譜面のこの面の角度を変えようとすると、もう本体ごと、回す必要があるので、まあ、そこの角度の調節ができないっていうのが、一個注意点なのと、まあ、オプション機材が、この本体のこの質感、金属感のある質感に比べて、まあ、普通のプラスチックというか、オプションの部分だけ安っぽく見えちゃうかもしれない。あと、スマホホルダーの方は、これだけ色が黒しかないので、まあ、ちょっと目立つかもしれないね、より。まあ、気になる人は、本体黒色で買ってください。まあそんなところかな。明らかにこれちょっと使いづらいなみたいなのは、特になし。で最後に、まあ、購入を迷ってる方に伝えたいことなんですけども、結構ね譜面台って、まあ、購入して直接楽器の性能が上がるとかではないんですけど、まあ、ただ演奏中の取り回しの良さとかストレス軽減とかって結構演奏のパフォーマンスにまあ、直結するといえば直結するかなと思ってて、まあ、なんで使いやすい譜面台をちゃんと購入して使うっていうのが結構それで演奏のミスが一つ減るかもしれないし、まあ、こういうエフェクター音に影響を与える機材と、まあ、同じくらい大切な機材と言っていいんじゃないかなと思います。まあ、なんで譜面台も立派な一つの機材と捉えてぜひぜひ購入してください。でお値段なんですけど、譜面台、本体のお値段が、
14,900円なんですけど、撮影日の2024年8月7日現在、まずデフォルトで、18% くらいオフ、セールがやってて、で、その後に僕の TP カロンっていうクーポンコードを入れてもらうと、そっからさらに 15% オフになるので、12,000円。で、海外の製品なんですけど、送料が無料で、まあ、あとスマホホルダーとかのオプション機材も、まあ、それぞれ3000、4000くらいなんですけど、オプション機材にも、今段階ではセールが全部かかってて、かつ僕のクーポンコードも何個買っても、全部に適用することができます。で、楽器類ね、特に海外製のものはね、もう最近どんどん値上がりしているので、間違いなく動画見た今瞬間が多分一番安いです。こういういい演奏するための機材は早めに買っといた方がお得です。ということで、迷ってる方、Just Buy It! まあ1万円かちょっと高いかなーって思ってる人も、まあいるかなとは思うんですけど、やっぱり譜面台もね、演奏を良くするための一つのね、立派な機材なので、Just buy it! それでは、TP カロンでした。ご視聴ありがとうございました。みんな買ってね。Just buy it!